こんにちは、林です。いやもう7月になりましたね。なんか本当にもう2020年の上半期が終わってしまって、もうやっと下半期になったかっていう感じなんですけれども、まあ僕もね、今年 YouTube ね、結構こう無印良品のね、家具家電に変えたりとか、まあいろいろ進化はしてるんですけれども、まあやっぱりね、7月の頭、まあ毎月の頭はね、やっぱりこういった動画でね、始めようかなと思います。はい、まあやっぱり購入品紹介かなっていう感じになると思うんですけど、まあね、今回もまあいつも通り購入品紹介やっていくんですけど、実はですね、昨日とある商品をね、買うために、あの各店舗に行ったんですよ。キャナルシティだったりとか、博多駅だったりとか、天神のミーナとかね、いろいろ転々としたんですけど、あのそのお目当ての商品の在庫がなくて、まあやっと博多駅に着いてからあるみたいな感じで、昨日ね、無印をね、2、3時間ぐらいもう徒歩でずっと駆け回ってましたっていうぐらいね、昨日はね、やっと久々にこう博多駅の無印で買ったんですけれども、まあその駆け回って購入した商品が何なのかっていうのもね、ちょっとこの動画でお伝えしようかなと思います。もうね、あのこの時期ちょうど今日から絶対皆さんが使うであろうアイテムをね、一つ買ってますので、まあそれもね、合わせて紹介をしていこうかなと思います。まあこんな感じで僕の動画ではですね、無印良品で買った商品の紹介とか中心にやっておりますので、まあぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ではね、早速、今回買ってきた商品の紹介いってみましょう。はい、ということでね、早速あの7月の一番最初の、購入品紹介やっていこうかなと思うんですけど、まあ、今回はですね、まあ、そんなにね、たくさん買ってないです。4700円ぐらいかな、合計で。うん、僕としてはそんなにたくさん大量には買わなかったなっていうイメージなんですけど、まあ、一応ね、何買ってきたのかっていうのを、いろいろ開けてみようかなと思います。はい、ってことで、まず最初はこちらですね。あれ、同じの持ってなかったっけって言われると思うんですけど、実はですね、同じの持ってるんですよ。持ってるんですけど、ここの部分がね、ちょっと欠けちゃったんですよね。ちょうど今コーヒー入れてるので、まあお見せすると、ここがちょっとね、欠けちゃったんですよ。まあなのでちょっと危ないなと思ったので、まあ今仕方なしにこっち使ってたんですけど、まあもう欠けちゃったし、まあこれ390円なんですよね。名前が、磁気ベージュのカップの台なんですけど、まあ買い替えるかと思って買い替えました。まあ半年ぐらいしか使ってなかったんですけど、ちょっと僕のね、本当にもうミスで落としてしまいまして欠けてしまったんですよね。磁気ベージュとか陶器を使う時には本当に気をつけてください。落としたら欠けてしまいますので、まあただ390円っていう値段が、まあ唯一の救いだったかなと思います。これがもしね、3000円4000円とかする高級品だったら、もう僕ショックで立ち直れなかったと思いますので、まあ手軽に買えるっていうのが無印のいいところだなと思うので、まあ今度はね、ちゃんと大事に使っていこうかなと思います。ってことで、まずこちらの磁気ベージュのカップの台ですね。これが390円で購入できます。じゃあ次はこれですね。はい、薬用入浴剤です。まあ毎月僕はこう入浴剤を買ってるんですけど、確か5月が、レモングラスで、6月がミルクで、7月は、柚子の香りをちょっとチョイスしてみました。まあ本当はね、ミルクの香りが一番好きで、まあ僕大学時代からずっとミルクの香り使ってたんですけど、まあ今回はちょっと新規一点ということで、まあちょっと柑橘系の柚子の香りを購入してみました。まあこれね、一応詰め替え式なので、またボトルに入れてね、詰め替えていこうかなと思うんですけど、まあ個人的にはレモングラスよりもミルクの方が好きだったし、で今回の柚子はちょっと使ったことがないので、まあどうなるかなっていうところですね。まあもともと無印にはバスソルトが売ってたんですよ。バスソルトの柚子みたいな香りがあったと思うんですけど、僕それをね、あれいつだったかな、もう 2,3 年前ぐらいに使ってたんですけど、バスソルトがもう終売になって、今はこちらのね、薬用入浴剤しか販売してないので、まあこちらの入浴剤の柚子を買って、まあどんな感じかなっていうのはちょっとまたね、楽しんでいこうかなと思います。まあ僕お風呂入るの大好きなので、まあ今回7月はこちらの柚子の香りでちょっとお風呂楽しんでいこうかなと思います。じゃあ次はこれですね。これ知らない人が多いんじゃないかなと思うんですけど、こちらの、はい、LED センサーライトっていう商品になります。これ何かっていうと、これ1190円で買えるんですけど、これをコンセントに挿すことで、人感センサーがついてるんですよね、こちらのライト。で、人感センサーがついてるので、まあ、それで反応して明かりがつくっていう商品になります。ちょっと開けてみましょうか。まあ、またこれは別にレビューをするので、まあ、それをぜひ見てもらいたいんですけど、僕もちょっと初めて開けます、これは。開けるとですね、こんな感じで、はい。これ商品ですね。で、ここにコンセントのプラグがあって、要はここにガシャンと挿して、で、ここに人感センサーがついてるのかな。
て、これをここにスイッチあるんですけど、はい、オンオフオートっていう感じで、多分オートにしていたら人が来たら、まあ、勝手に電気がつくっていう商品になりますね。まあ、例えば夜とかね、結構なんていうのかな、電気つけなかったら、まあ、どうしても部屋暗いじゃないですか。でこれがあると人感センサーが反応して、まあ夜でもこう明かりがつけられるっていうことで、まあちょっとね気になって買ってみました。まあ1190円っていう結構安い値段だったので、まあ無印の家電類ね、まあ結構他にも販売されてます。まあ僕もね家の中の家電類は基本的に無印で揃えてるんですけれども、まあ今回こちらの、センサーライトですね、ちょっと使ってみて、まあレビューしていこうかなと思います。まあ例えば夜トイレに行くときにね、電気がついてないの怖いっていう方だったりとか、まあやっぱりこういった明かりがあると、まあちょっと安心するっていう方はですね、こちらの人感センサーで反応するライト非常に使えるんじゃないのかなと思いますので、またこれはですね個別で動画レビュー出していこうかなと思いますので、ぜひチェックしてみてくださいということで、こちらの LED センサーライト1190円で購入できます。じゃあ次はねちょっとついにこちらを買ったっていう感じですかね、個人的には。はい、まずハーバルの化粧水と、次ハーバルの乳液です。はい、ハーバル系の、化粧水と乳液を今回新しく買いました。まあ僕1年以上もクリアケアシリーズ使ってるんですけど、まあ最近ちょっとねハーバルも気になってたんですよ。ハーブ系のね本当にこう気持ちいい香りがして、まあ、ちょっと香り嗅ぎますけど、あーなんか本当に落ち着きますね。こうアロマオイルのような感じがして、まあシャンプーとコンディショナーはね携帯用この前買って、この前ちょっと高松に旅行に行ったのでその時に使ったんですけど、香り非常に良かったんですよね。でまあ一応そのスキンケアシリーズもハーバルがあるってことで、まあちょっとクリアケアもなんか飽きてきたし、まあせっかくだからハーバル試してみようかなってことで、まあ最初からちょっとボトルをね、大きなボトル買うのはまあやっぱり量的な問題もあるのでどうかなと思ったので、今回まずは携帯用からってことで、こちらそれぞれ590円なんですけど、ハーバルはねちょっと高いんですよ。クリアケアが390円ぐらいなんですけど、ハーブルがちょっと高くて590円なんですけど、試しで買ってみました。まあ、また使い心地だったりとかクリアケアシリーズとどう違うのかっていうのは、まあ、ちょっと素人の目ではあるんですけど、まあ、実際に使ってみた感想っていうのはまたお伝えできたらなと思いますので、まあ、しばらくはこちらのハーバルのね化粧水と乳液ちょっと使っていこうかなと思います。これがそれぞれ590円で購入できます。では最後なんですけど、これ今回の目玉です。はい、最後はこちらですと言っても、何これみたいな感じなんですけど、これ畳まれてますよね。開くと、これ何かって言いますと、はい。はい、こちらですね。エコバッグです。はい。畳めるトートバッグっていう990円で買える商品を買いました。冒頭で無印を駆け回ってたって話したと思うんですけど、これを探してたんですよ。まあ今日7月1日じゃないですか。で、今日からですね、やっぱりコンビニのレジ袋が有料化するってことで、結構エコバッグ需要高まってまして、まあ無印でも多分こちらの、まあ畳めるし、シンプルでおしゃれだしってことで、多分このトートバッグ一番売れてたんじゃないかなって思うんですよ。最初天神のね、無印行ったけどなくて、で次キャナル市に行ったらそもそも在庫がなくて、やっと博多駅に行ったらあったっていう感じで、ずっと無印駆け回ってました。で、さっきもお見せした通り、これ畳めますし、まあこういう風に広げると、まあ割とね、容量入りますよ。2キロぐらいのお米であれば全然入りますっていう感じで、はい、こういった商品なんですけど、まあ、あとねポケットもね内側に1つついてるし、こうですねついてるし、まあ、あと外側にも結構2つついてるので、まあ、何か飲み物とかはここに全然入るなって思います。で、まあ、実際にねこちらのエコバッグに関してはまた別でレビューの動画出そうかなと思うんですけど、まあやっぱり今日からねエコバッグといいますか、まあ、コンビニでもレジ袋有料になりますし、まあ、需要高まってると思いますので、まあ、実際にこれ使ってみた様子っていうのをまた動画に収めていこうかなと思います。多分明日か明後日には動画上がると思いますので、ぜひそちらもチェックよろしくお願いします。ということで、こちらのトートバッグですね、これが990円で購入できます。はい、ってことでね、まあ、毎月恒例と言いますか、まあ、毎月2、3本出してるんですけれども、今回は購入品紹介やっていきました。まあ、やっぱりね、今日7月1日から、まあ、スーパーだったりとかコンビニとかで、まあ、レジ袋の有料化が始まりますよね。まあ、それに先立って、まあ、僕もですね、無印良品で、まあ、何か使えるエコバッグないかなと思って、まあ、探した結果、今回紹介した撥水の畳めるトートバッグが一番いいんじゃないのかなと思って、皆さんにご紹介をしました。また、こちらのトートバッグに関してはですね、
ね、個別の動画も出そうかなと思いますので、まあ、ぜひそちらもチェックしていただけたらなと思うんですけど、まあ、他にはハーバルの化粧水だったりとか、まあ、ちょっとね、僕が今クリアケアの化粧水シリーズ使ってるんですけど、ハーバルですね、ハーブ系の化粧水とかシャンプーとかもちょっと気になってるので、まあ、今回ね、携帯用なんですけれども、試して使ってみようかなと思っております。まあ、こんな感じで今月はですね、どういった動画を出すかと言いますと、まあ、さっき紹介したエコバッグだったりとか、あとお水の給水スポットですね。皆さん知ってますかね、無印でお水の給水が始まるんですよ。ちょうどね、アプリをさっき入れたので、まあ、お見せしようかなと思うんですけど、こちらですね。はい、ちょっとまだログインはしてないんですけど、そう、まあ、無印がね、給水サービスを始めるんですけど、まあ、それに先立って、まあ、どこに給水スポットがあるのかっていうのはね、こちらのアプリで確認することができますので、まあ、福岡はね、2店舗給水スポット設置があるようなので、まあ、またね、設置が、もう多分終わってると思うんですけど、まあ、実際にボトルとか購入して、まあ、どんな感じで、無印の給水スポットを使うのかっていうのも動画にしていきますので、まあ、ぜひそちらもチェックしていただけたらなと思います。はい、ということで今日は購入品紹介でした。まあ、普段からですね、無印で買った商品の紹介とか、ガジェットの紹介とかやってますので、まあ、ぜひチャンネル登録、そしてこの動画のグッドボタン、高評価よろしくお願いします。あと僕ブログもやってまして、ブログはね、最近結構更新してまして、まあ、無印のアイテムのね、紹介だったりとか、ガジェットの紹介、そちらでもやってます。こちらの動画の概要欄にリンク貼ってますので、ぜひチェックよろしくお願いします。ってことで今日はですね、動画以上になります。次の動画でもお会いしましょう。バイバイ。